組織的な隠蔽という、そういう事案にはつながらないという結論になったという報告だと認識しています。よろしくお願いします。まず大臣からお願いします。はい、陸自のイラク日報に関する調査チームの報告等について、公表させていただきます。今回のイラク日報等をめぐる事案は、防衛省自衛隊が組織として防衛大臣の指示に適切に応えられず、シビリアンコントロールにも関わりかねない重大な問題をはらんでいたことがあったとものと認識をしております。また当時の国会議員からの資料要求や情報公開請求等についての不適切な対応につながり、防衛省として適切な対外説明責任を果たす機会を損なわしめたものと認識しており、私としては防衛省自衛隊が抱える重大な問題と受け止めております。このような危機感のもと、今回明らかになった事実関係を踏まえ、先ほど防衛事務次官以下関係者17名に対する処分を行いました。また今般のような事案の再発を防止するため、防衛省自衛隊全体として指示命令を履行するための体制の強化や、行政文書管理や情報公開が適切になされるための新たな取り組み等を盛り込んだ再発防止策をまとめたところであります。組織的な隠蔽の有無というのはどうお考えでしょうか。かなり綿密に、むしろ疑いの目を持って今回探索を、あるいは聞き取りをしていただきましたが、最終的には先ほど結論付けられた状況だということで、私どもとしてはこれが何かの組織的な隠蔽という、そういう事案にはつながらないという結論になったという報告だと認識しています。